は、そらなみです、今日はですね、マダスで、走っております、マダスもね、ようやっと、まともに走ってくれるようになりましてね、はい、いいですね、のんびりね、こう流してますよね。なんていうの、こう抜かれる喜びもうどんどんド M になっていくよ。抜かれる喜びっていうのをちょっとこう覚えてきますね、はい、こう後ろからこう迫ってきた車にこういかにしてこう安全に、追い抜いてもらうか、はい、この技術をですね、今空波が習得中でございます、はい、勉強中でございます、はい、まあどのくらいになるだろうな、多分公開してしばらく後になると思うんですけど、まあ、以前ですね、ちょっとずつ、マダスというバイクがね分かってきたっていう、まあ、ファーストタッチみたいな動画をね撮ってき、たんですけど、このねマダスっていうバイクをですねもう入手してから数ヶ月が経ちましたので、でまあそのおぼろげながらにね、第一印象というわけではなくて、まあ、ある程度突っ込んだ段階でですねこのバイクのことがちょっと理解できてきたのかなっていう気はしますので、まあ、この辺でですね一回喋っておきたいなというふうに、思います、はい、まずですね、このマダスっていうバイクは、まあ、例えばですけどね、例えるならば、こうなってたんだろうな、アニメのキャラクターで、言ったらね、なんだろうな、またろくでもないこと考えてるぞほら、ね、あの皆さん、あの僕ら世代の人はねもしかしたら話ついてこれるかもしれませんが、キャンディーキャンディーって知ってますか、はい、キャンディーキャンディー、あのアニメです、この超名作ですよね、まあ、多分僕らの世代の女子はほとんど見てるんじゃないかな、で男子もね結構見てると思うね、で僕の時代はですね、子どもの頃の時代は女の子のアニメっていうのはそんなに数が多かったわけではないんですけど、まあそれでもですね男でもこのアニメは見てたよっていうアニメがねいくつかあると思うんですよ、はい、まあ空波の場合は、女の子のアニメで見てたのはキャンディーキャンディーですね、はい、でそれからベルサイユのバラ、はい、あれは見てましたね、そのくらいなんですけどね、あとガラスの仮面は見てましたね、はい、まあ、そんなぐらいです、でキャンディーキャンディーなんでこんな話になったんですか、キャンディーキャンディーに出てくる、キャラクターで、ちょっとねマイナーなんでねあんまり、知らないかもしれないですけどね、イライザって皆さんご存知ですか、お嬢さんなんですよ ねかなりね、ちょっと嫌味な、嫌なやつです、嫌なやつ、うん、でね、このマダスにねマダスを扱う、まあ、乗っていく上でね、一番大事なのはこのマダスをお嬢さん扱いしてあげないとダメです、はい、お嬢さん扱い、はい、まあ、そんな手荒く扱ったりね、まあ、僕でいうとトリッカーみたいにね、こう乗り手がね S になっちゃダメです、ド S になってはダメです、でバイクを放り投げたり倒したりしてですねお互い、S にいるってそういうね、あの乗り手が S でバイクが M の関係では絶対ダメなんですよ、絶対ダメです、バイクをマダスをお嬢さん扱いをしてあげないとダメですね、例えばですけど、エンジンをかけるときでも、すいません、あのお嬢様エンジンをかけさせていただいてもよろしいでしょうかっていう感じで、で
乗る時もね、すいませんお嬢さんまたがってよろしいでしょうかっていう意味わかんねえあのね、そんな感じです。はい、ですごくね、あのめちゃくちゃデリケート、うん、で、うん、気難しいです。はい、うん、なんだけど、まあイライザもね、前半ね本当にもうただの、嫌な、役だったんですけどね、まあ、後半ね、結構ちょっと変わりましたよね、うん、まあ、その弟でニールっていうのもいてね、俺知らねえよ、うん、そのニールもね、結構ちょっとだんだんこう変わっていくんですけどね、うん、あのアニメ今から考えると結構奥が深かったよね。めちゃめちゃ奥深いよね。女の子のアニメって逆にこう男のアニメってこう単純明快だったのが多かったんですけど、女の子のアニメってこうなんか複雑なの多かったよね、奥が深いのがね、うん、それでね、このマダスにね乗ることに対して、その一番ね、あのまずねタブーはね、マダスに対してなんでって思うことです。はい、これタブーです。なんでエンジンかからないの？なんで走らないの？っていうのをね考えちゃダメですね。考えてもわかんねえから。まあね、あの何かしら、あの走るようになるまで、何かしら動くようになるまで、何かしらエンジンがかかるようになるまで、何かを、あのお嬢様、ここが、痛いですか、ここが痒いですかってこうさすり続けるしかないんですよ。でそうすることが、楽しくないと、乗れないバイクです。はい、でつまりド M 仕様ですね。いや、あの分かんないですよ本当にね、あのリーダーさんとかバイク屋さん以上にね、このマダスを、隅の隅までね、端の端まで、知り尽くしてね、メンテをして、大切に乗ってるオーナーさん、たくさんいらっしゃると思います。でそのオーナーさんとかはね、多分分かるんでしょう、うん、でそういうオーナーさんの域までね単に僕が達していないんで、そういう話になってるというだけだとは思いますけれどもね、うん、まずねそれにしても、不思議なバイクですね。でじゃあね、そんなバイクとっとと捨てしまえよって、思うじゃないですか、うん、私も思いますもん、そんな状態だったらね、うん、なんですけどこのバイクのまず素晴らしさ、第1はそのもう本当にたくさんの人に声をかけてもらえるってことですよ。今日も3人の方に声をかけていただきました。はい、本当に、それでまあいろいろバイクの話、をできるということでね、そのライダーさんとライダーさんのコミュニケーションの促進ツールとしてはですね、こんな素晴らしいバイクないですね。はい、それから、先ほど言いましたけどね、普通に走る喜びっていうのを本当にかみしめられるバイク、うん、でなおかつね、速くなくてトコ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 、ちんたらちんたらね走るのが本当に楽しいバイク、うん、まあ、本当に何て言うんだろうな、このバイクで、まあ、もし空波がね、ずっと何百キロもこう走り続けて自分でメンテしながらね走り続けさせられる自信があったとしたら、空波これで日本一周したいくらいですよ、うん、まあ年取ってねリタイアして仕事を辞めたらこのバイクで本当に日本一周、うん、とこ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 ね、回りたいなと思うぐらい、うん、空波はこのバイク好きです今。まあただとてもそれは実現不可能だと思いますけどね現在ではね、うん、まあこのバイクはねそんなに長く乗るようには作られてないと思うんですよそもそもね、うん、まあ使い捨てのような感じなんじゃないですかね。例えばですけどタンクだってこれフレーム一体式ですからね、うん、例えばですけど、まあ、タンクはね、まあ、腐食したり、ぶつけて破れたり、うん、まあ中がサビサビになっちゃったりとかってした場合、ね、交換しようないですよね、うん、
でもだからこそね、だからこそ、大事に、乗りたいし、このマダストのね、時間を楽しみたいというふうにね、改めて今思っております。はい、まあ、ということでですね、マダスト、U バイクが、なんとなくさらによく分かってきましたのでね、今日は、この辺り、でですね、お話を締めさせていただこうかなというふうに思います。はい、マダスね、いいです、いいです。で、まあ、結局ね、僕程度 あのメンテの知識が、ではね、歯が立たないです。はい、歯が立たないなんで、実際に本当にね、欲しいっていう人は、覚悟して買っていただきたいんですが、まあ、ただどうしてもね、通販で買うのだけはやめていただいた方がいいと思いますね。まあ、バイク屋さんから買えば少なくともそのバイク屋さんは見てくれるはずですから、ぜひね、欲しいと思った方、バイク屋さんで、マダスを、求めて、ください。通販で間違っても買わない方がいいと思います。はい、そういうバイクです。はい、ではこの辺でね、一旦動画を切りますので、どうもご視聴ありがとうございました。